明けましておめでとうございます。釣り子 TV です。日本橋のねキャスティングに来てみましたよ。で正月なんでこれね、いい感じの福袋が売ってたんで6600円福袋っていうことで、このタイミングで狙いすましていたイボーグゼロとね、あとね結構いいものがねいっぱい入ってるんですよね。これ元旦の初売りでね見つけた、まあ福袋ですね、6600円っていうね福袋なんですけども、元旦スペシャルかな、結構ねいいものがいっぱいね入っていました。実はねこれイボーグのねゼロ120ね、これがね去年ねどうしても手に入らなくて、この初売りのタイミングでね福袋とかでどうにかなんないかなって思ってね、探していたところ、ナイス福袋、これ日本橋のキャスティングですね買ったの。じゃあちょっと開けていきたいと思います。どんな中身でしょうかっていうことで、まずねこれ、金券が当たりましたよ。抽選会やってて300円の金券と、あとねポイント10倍券がね、もらうことができたんで、まあ、この時点でだいぶお得ですよね。まあ300円分の金券まあ絶対使うんで、まあだから6300円相当になりましたね買ったのが。はい、じゃあね出していきまーす。まずはモグラスイムジグの 7g ですね。これまあこれは使うんじゃないかなっていうことでね嬉しいですね。でエプスのワームが2つ入ってる、はい、くっついてるな。まずねこれブルースレンダーですね。ブルースレンダーはこれ結構ね出たばっかりの時ね使ってすごい反応良かったんで、これありですよね。ブルースレンダーとあとデプスのワーム、これ坂又シャッドの4インチ、これは結構ねおかっぱりの時にね入れ食いになったりとかねすごい思い入れのあるルアーなんで、ここら辺が2つ入ってて、あとまあメインのねイボークゼロが入ってて、まずありだなぁなんて思ったんで買ってみたんですけども、じゃあどんどん開けていきます。あとはねこれねワームヘッドシェイカーの4インチ、あいいですねこれ。自分ねアラバマリグとかやるんでね、この手のはねいくらあっても本当ありがたいんで、ヘッドシェイカーの、4インチと、はいはいはい、じゃあどんどんいきます。これね初めて手に入れたの、今勝のソルティマッハソニックってことですかね、マッハソニック、これ買ったことないんでちょっと気になりますね。3.5g って書いてありますけど、メタルバイブの中ではかなり軽めの部類に入るのかな、どういうところが出しどころになるか、まあちょっとね、せっかく手に入れたんでタイミングで、使ってみたいと思います。そして最後これイエーイね、デプスのイボークゼロ120ですよ。引き寄せる存在感爆音ノイジーなんていう風に書いてありますけども、これはね動画とかでねずっと出る前からね活躍してる映像なんていっぱい見てきて、いつ出んのかないつ出んのかなと思って、で出たんですけども、やっぱりね一瞬で売り切れてね、その後見かけることがなかったんで、この正月の初売りのタイミングでね、どうにかゲットすることができました。じゃあせっかくなんでこれ開けてみますかね。ビリーとか言ってね破れちゃったんですけど、ここら辺がねあんまりゴミが出ないようなね特殊なこう紙でね作られたケースになってるんですね。うわー、はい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 、こうなっているのか、じゃじゃーん、へえ、これはちょっとこうやって手に持ってみないとどうなってんのかねよく分かってない。こういうプロペラなんですね、こういう片側1枚プロペラみたいなね、このプロペラがついていて、でここ曲がっちゃうんじゃないのって思ったんですけど、めちゃくちゃ太めのね
番線というかこう部材で作られているから、そうやすやすとはね壊れなそうですね。でその先にもこういう針がついていて、で最初からねここにね4本針、めちゃくちゃかかりがいいっていう噂の4本針がついていて、頭周りはこんな感じですね。で背中にはイボークゼロって書いてあるのが、デプスイボークゼロ120っていう風にここに書いてありますね。これかっこいいですね。うん、ちょっと裏の説明とかも見ていきたいと思います。引き寄せる存在感、爆音ノイジーイボーグゼロ120、イボーグボディに、ジェラルミン製のシングルプロップが備わり、決して、流麗ではないシルエットの爆音ノイジーイボーグゼロは、肝となるシングルプロップの変身運動から生み出される、スクイーク音やクラップ音を水中へ探しく響き渡らせ、通常では引き寄せられない深いレンジにいるバスにも、アピールしバイトへと誘ってくれます。ビッグレイクからスモールフィールド、またオープンエリアのサーチベイト的な仕様でバイトを誘発させる、その威力はモンスタークラスまでも、浮かせ呼び寄せる一線を、画す存在感となるノイジープラグですっていうね、そんな説明書きが書いてあって、でこのジュラルミン製の、シングルプロップについては、強度の高いジュラルミン製シングルプロップの、回転運動はアンバランスな変身運動を生み出し、ボディを揺さぶり放つ波動、そして大きく振りかぶる肩羽が水面を叩くクラップ音やカラーやシャフトに、吸い発せられる力強いスクイーク音を水中に騒がしく響き渡らせます。また空気をはらみながら水を攪拌させる、水流波動を生み出すイボーグゼロの要となるパーツです。でフックについてね、これすごいフックついてますけども、バイトが多くなるフロントフックに水ベル付き4本針となるピアスクワッドを採用、水ベル効果によりフックポイントがかかり合うため高いフックアップ率を運びます。またシンプルなボディ構造が確立でき、ボディ容量確保や低重心化に役立っています。でボディのところですね、このボディについては浮力を高められ、低重心化されたイボークシルエットのファットボディはトルクのあるシングルプロップの回転力にも動じない高い姿勢制御力を持ち、シングルプロップの性能を 100% 引き出してくれます。でライン I、最後ね、プロップの、同調回転を抑制する上部へのオフセットされたライン I にはスイベルが採用され、キャストや、ちぎれもなどにプロップ絡み回転がロックされたことによる糸よれを大幅に軽減してくれます。またファイト中にバスが暴れてもスイベルの回転が、いなしながら前後のフックがさらにかかり合い確実なものにしてくれます。このライン I1 は、安定したスイミング、姿勢にも役立っており、シングルプロップの、原動力となる水流を確実に巡らしてくれますみたいな説明がこの後ろにバーっと書いてあるんですけど、あ、これ気づかなかった、ここにねスイベルが隠されていて、ここがねこういう風に回るようになってるんですよ。ここ今アイつまんでるんですけど、これは初めてですよね、こんな感じのは。はい、というわけで遅ればせながら自分もね、イボーグゼロ手に入れることができました。正月の初売りね、最高っていうことで、これ後ろここも独特なパーツがねすごい使われていてね、どうなってんだろうって感じですよね。はい、まあこれだけじゃなくてね、今回はもう、こういうワームだとかね、こんな感じでいろいろついていて、6,600円ということで、これはかなりお得だったんじゃないでしょうか。大満足のね、福袋ゲットだぜっていうことで、はい、というわけで本日の釣り子 TV はこちら、キャスティング日本橋店のね、元旦の初売りの福袋を買いに行ったら、イボーグゼロ入りのお得な6600円福袋を手に入れることができて、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。また会おうぜ。